今年9回目となる台湾国際牛肉麺祭りが11月9日と10日、台北市の延山公園で開催されます。毎年行われる恒例の牛肉麺コンテストのほか、今年は世界各地のコック長が招かれ腕を振るいます。熱々の麺を丼に入れ牛肉を乗せます。丹念に味付けした牛肉スープを注ぎ、仕上げに青ネギを散らします。辛口が好みなら、最後にラー油を加える香り豊かでコクのある牛肉麺の出来上がりです。今年の台北国際牛肉麺祭りには、世界各国から有名シェフが招かれ、腕前を競い合います。台湾代表の高金龍さんは、ご当地食材で外国選手に挑みます。我们拿出的拿手菜其实是比较家常的一个牛肉面。那我们用台湾道地的牛肉面来跟世界做 PK。台湾南部の嘉義からコンテストに参加する醤油味の達人、劉慶秀さんは南北の味の違いに着目し、北部に合わせるための工夫をしているそうです。我们南部的那个口味稍微偏甜的口味，我稍微再做一个小修正的部分以后，修正了以后在台北。这部分的话，哎，这次真的赢得到这一次的所有的一个评审的一个青睐。おいしい牛肉麺は塩加減、香り、食材の鮮度が命です。做一碗好的牛肉面，你只要东西食材新鲜，啊，它的调味料其实很简单，你就是用基本的一些豆瓣酱。这次的清炖我是以蔬果为主，比较清甜，然后里面因为没有放味精。就完全用牛骨去熬的汤头出来。麺料理の達人たちは料理の腕前とともにアイデアも競い合うことになります。良い成績を収めるほか、美味しい牛肉麺とともに温かい台北の人情味も味わってもらいたいと望んでいます。新東人テレビがお伝えしました。那么，你现在是在为什么？中共当局三十五公布的，有人说他是专制组织的，正处于危险时期。